A フォトンディレクター確かに受け取った。気に入ってもらえたかな。またよろしく頼むぜ。いや、もう会うこともあるまい。うん。どういうことだこれは。証拠は全て消させてもらう。ガーディアンズもろともな。貴様。私を倒せるとでも思ったか。パイロ、マガシ、レオにここまで来るように連絡してくれ。お、いいさん。お前を、いいさん。タイラ、加勢するぜ。お前らにはこいつが相手だ。ほら、死ね。くそ、逃がすか。あんちゃん、すごいぞ。俺もうかうかしてられないな。小僧、死にたくなければあっち行き。なめるな。俺は今すごく機嫌が悪いんだ。君には借りができたな。いや、この前の借りを返しただけさ。やつめ、リアクターを奪っただけでなく、私を誘拐犯にするつもりだったようだな。まったくとんでもない奴だぜ、マガシってやつは。このまま放っておくと大変なことになるかもしれませんね。奴は取引を裏切った。この代償は払ってもらわねば。それじゃあ失礼するよ。リーナ。アンちゃん。リーナ、行くぞ。はい。
アンちゃん。ごめんね。あいつら。お前ら覚えてろよ、この落とし前はきっちりつけてやるからな。絶対仕返ししてやっかな。お前ら、お前ここは？ん？目を覚ましたか？マガシは？逃げちまったよ。リーナは？タイラーと一緒に行ってしまったよ。なんで止めれんだ！この役立たず！おい、やめろトニオ。俺はあいつに何もしてやれなかった。くそ。俺もやっと一人前のガーディアンズか。イーサンいるの？マヤさん、どうしたんです？カレンが大変なの。イーサン、お願い、手を貸して。カレンがどうしたんですか？行方不明になってしまったのよ。なんですって？すぐにニューデイズに来て、詳しくはそこで説明するわ。カレンが行方不明に。ニューデイズに向かったイーサンの前に現れるもう一人のカレンは一体何者なのか。その口から語られる誘拐犯の正体とは。急げイーサン、カレンの命が尽きる前に。次回、ファンタシースターユニバース、精霊門。君の守るべきものは何だ？